おはようございます。犬飼龍太チャンネルです。今日は渓流釣りをします。よろしくお願いします。最近よく出てくるようになったラーメン太郎くんです。よろしくお願いします。じゃあ行ってきます。よし、お願いします。2人ともアペンドの、これダブルで一緒ですね。マジョーラ。しかも同じカラーで同じリール、同じメーカーのロッド。いやー、ほんとこのルアーよく泳ぐ。最高っす。ここいるポイント、今来たんじゃない？いた。よかった、ちゃんといるね。よし。まださっきのところだけか。そこ出ないか。そこパターンかな。すげえチビが出てくる。面白い。
ちっこいのがチェイスする。来た。かわいい。水つけてあげよう。自作ルアー、金系が釣れるような気がする。うん。おお、びっくりした。おお、いましたか、そこにいましたか。おお、びっくりした。いいか。ああ、釣ったね。タロ君釣りました。かわいい。まあでもこのサイズ多いね。あ、本当ですか。うん。さっきもこのサイズだから。果敢に来た。ナイス。変わりますか。変わりますか。いいよ、あそこまでちょっとさ、打ってみてよ。うん。ここさ、結構いろんな人来るから来やすいから、うん、ここで釣るのはね難しいと思うんだよね。うん。あ、落としたよ落としたよ。うん。いらないちょっと打ってくるわ。なんかいないね。いや、いいとこ投げるね。勉強になります。そうなんだよな、あそこの岩の下にいるんだよな。キャストがいいね。おい、来た来た。どこ？あそこか。ナイス。やっぱ持ってるね。
やいやいや技術だね。いや技術じゃないですよ本当に。いいねマジョーラ。マジョーラボロボロになっちゃってモロさんありがとうございます。やって20ぐらいか。バレた。めっちゃ今日いい天気だね。よかった今日来て。まあお互い連れていいな。そうですねいや惜しかったね。うん、この球に合うタイプあーって聞こえたからさ。なんかやるんだよなバロすんだよな必ず大きいの振りが大きいからね。次コウドリミノで行きます。すげえ見やすい。赤ってすごいな。ピンクとか赤は見やすいのか。視認性がいいですね。めっちゃ見える。ああめっちゃいいね。アペンドもいいけどコウドリミノもいいけどすごいよ。ナイス。素手。ここなんかさ緑っぽくない魚。あ、そうでもないか。果敢にきますね。お腹オレンジで綺麗だね。うん。
ごい動きするな、ディーコン。こう動くね。いい、先行って。お、びっくりした。こことかもいそうだけどね、出なかったな。どれ岩ね。まだこっちダメだな、フォアがダメだな。こっちだね、バックの方がいい。あそこいそうだけどな。あ、追ってる。来た。はいはいはい。綺麗。うい。あ、俺こっちだ。原流だとそっちの方が振りやすいかもしれないな。そうですね、443で。うん。あ、行きましょう。まあここは短いけど、うん、まあいるかもしれない。あ、いい方いい方。うん、ナイス。あ、6.5です。いい方いい方。すごい。よかったな。これもうこんな感じだ、ずっと。いないのね、多分。戻るか。いや、悔しいな。で、33分でやる。32使ったの33分でやる。
ここリベンジしましょう。ちょっとまあ本当コンディションいいと出るよね。はい。今日はここまで来ました。戻ります。お疲れ様でした。